カの指沢の葵です。さて今日なんですけども、うちの田んぼの未来です。はい、ということでね、ちょっと朝早いですけれどもね、ちょっと台風も来たりとかの関係もあるんで、ね、あとね、ムンカという病気が出てるので、早めに借りたいなと思います。多分倒れてはないんで、そんなに難しくないので、まあ、病院にも手伝ってもらえるかなと思いますけれども、しっかりと買っていきたいと思います。